まいりました。豊臣秀頼に嫁いだ徳川家康の孫娘、清姫はわずか7歳にして大阪城へこし入れしました。時に秀頼は11歳、ままごとのような婚礼だったことでしょう。時は1615年、大阪南東市、孫娘を愛した家康の命により